はい。では、こちらにある、兵士たちのキャラバンを攻めていこうと思います。で、これも使えるんで、これを使った上で、ワンちゃんと一緒に攻めに行こうと思います。さて、やりましょう。なんだ？いて。いていて。いてて。オッケー、どうした？よし、倒した。いけ、やれ、いた。もう最強だ、盾と盾とワンちゃんでもう最強だ俺。いてて、いてて、いてて。うおー、結構強いな。ああ、なるほど。あ、間違えた。全然ダメだ。あ、いて。あ、やばい、死んじゃう。ほら、オッケー。よいしょ。行こう。おうおう。はい、いて。はい。ガードができるって。オッケー、倒した。よし、倒した。いいね。お、回復もした。じゃあ行こう。結構稼げんな。やべ、ワンちゃんが、ついに。あ、やばい。いいね。まあ、ここまで削ってくれたんだから、あとは、自分で頑張ろう。OK。だって、ワンちゃん。さあ、カモン。さあ、カモン。いって。さあ、カモン。おお、いいね。これもう超いいね。いや、もう最強だ、槍。うつろうつろしている。では倒させていただきます。あぶな。はい。あ、やばい、やばい。うぶね。あ、やば。おお。オッケー。よし、倒した。よし、なんとか倒せました。結構大変だった。
なんだかんだ言って。おっしゃ、じゃああのアイテムを見ていきましょう。戦闘終了。はい、戦闘終了したんで、このアイテムを見ていきましょう。武具商人の製法書ですって、間違えた。書類だからこれかな。全然違う。これ、ここになるんだ。武具商人の製造書。なるほど。ここら辺をゲットできましたというところで。はい。では、ちょっと探索しますか。あそこは狼たちがめっちゃいるんだよ。結構ソウルは稼げ、ソウルじゃない、ルームを稼げたから。まだなんかあるかな、ここ。とりあえず探索しよう。なんかありそうなんだよな、やっぱり。こういうなんかアイテムがちゃんと落ちてるのいいっすよね。でなんかそれらがを拾うっていうことがあるから、なんか飽きない感じはしますよね。よし。特になし。かな？とりあえずここは。あとじゃあここの裏回って、一周したら、ここはじゃあもう探索終了という楽園を押そうかな。こういうところとかね。なんか、地味に穴があって入れるとか、ない？地味にこれ登っていけんじゃん。はは、登っていける。まあ、登っていったところでだけど。オッケー。じゃあ、もうここは探索完了にしようかな。はい。では、ここは探索完了になります。けど結構敵強かったな、普通に。ワンちゃんいなかったらだいぶきつかった。はい、ありがとうございます、ワンちゃん。という感じで。ではでは。はい。なんか、ここに鳥の塩味という、遠味っていうのがあるんで、ちょっと使ってみましょう。各地に残る鳥の塩味かなを、塩剣を使用すると、鳥の視点で向かう先を観測することができる。うわ！すごい！鳥の視点だ、本当に。あ、本当に鳥の視点だ。へぇ。ドラゴンがいる。おぉ。あそこの黄金樹。2個も見たいね。こっからなんかいろいろ見えんのかな？てか遺跡とか。気になるところ結構あるんだよな、まだこっちも。てかあのドラゴンまずどうするか問題あるよね。わあ、これはいいね。いい景色だね。あそこら辺にでかいボスがいるしね。まだ全然だよね。城まで超遠くね。どんだけもたもたやってんの俺。こんな様子じゃマジ終わんねえぞこれ。よし。なるほど。鳥の笑みよかったね。はい。では。はい。野営してるのを襲撃しようと思います。はい。いて。いて。ちょっと油断してるな。全然別に。
はいはいはい、いいね。俺おい回復。はい、特に何があるってわけじゃないか。えい、どうした。なんだこれ、出たミッションっていうのをゲットしました。なんじゃこれ。あれから1000ギグもらえ。ちょっと待って、戦場行こう。出たミッション、どこで見るんだっけ。ここら辺か。出たミッション、なるほど。あ、これいいかもしれないね。うん、ちょっと待った、一瞬あいつが気になって、あれだ、ちょっと。戦士たちの戦技、武器を完全に掲げ、決意を誓い、次の一撃の威力を高める、すべての近距離。じゃあこれも使えんだ。ありだね、そういうの。なるほど。よし、いいね、いいもんゲットした。探検隊も出てきた。最初のゲームプレイに出てきた謎の、こいつらは敵なのか、攻撃してくるのか。あ、なんか上にもいる。なんか吹いてる人いる。すごー。なんだこれ。かわいそうだな、そしてこいつ。うん。これは何、何なんか、乗ったりしていいのか。どうなってんだろう。何運んでんだろう。これ、ねえ。これ宝？とりあえずこれで移動はできるけど、ここの何かをゲットする、できるわけではない。うん。これ、鎖攻撃したらどうなんだろう。さすがに切れない。なんだこれ。切れないか、鎖。こんな様子なかったっけ、昔。ここに乗れるわけでもなく、これが壊れるわけでもなく。これ本体を攻撃するしかないのかな。ちょっとやってみるか。なんかかわいそうだけど。おう、ダメージ引く。もういつかは倒せそうだけど。いいか、とりあえず倒してみる。おお、後ろから来た。なんだと、いてて。なるほど、そんなこともあるのね。はい。あ、来い。はい。お？もうガードさえあればさ、いいよね。あれ？
当たんねえ。いって。え、うっそ。何やってんだい。マジで何やってんだい。何か椅子に座っている人を発見したので、見ていきましょう。場所はだいたいここら辺。ここら辺です。はい。ん?ここら辺って言われても全体的には。ここら辺。OK。で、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 はい。藻石。藻色の炭石。はい。じゃあ、ちょっと倒していきますかね。試しに。うん。はい、ではぶっ倒してみます。いて、おおお、なるほど、これだ。はいはい、倒した。いやー、かわいそうなんだけどな。お怒りだ。あ、こっち来た。あ、違う。鎖がほどけたんだ。なるほど。危な。怖。よしよしよし。ちょっと待った。ちゃんとした戦いになってる。おお。いいよ。1で。ドスコーン。動きを見ればいける。1。うん。どのパターンでいけばいいんだ。足。おお。お、来た。はい。はい。あ、やべ。あ、やばいやばいやばい。やばいやばいやばい、来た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 。はい。あし、まあ落ち着けばいけるか。はい。はい。あ、ダメだ。はい、の。ドスコイが。手前に来る。そして。これだ。外した。ドン。ドン。お、来た。さよなら。よっしゃ、倒したぞ。初めて倒したぞ。このでかいやつ。すごい。すごいぞ。そしてまだいる。まだ見ているので。で、これを倒し、あ、開くことできた。じゃあこれちょっと開けましょうか。倒してないけど。さて、開きました。アイテム拾う。グレートアークス。なるほど。ありがたい。けどまあ、とりあえずこいつも倒してみで、鎖が外れる。はい。おお。はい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 。よし。あ、鎖がこれで外れんだ。なるほど。ザーン。よいしょー。で、鎖が外れて暴れて、すまんなぁ。ちょっと。はい。ショーン。これはまだだな。ドーン。はい。
ああ。ダメだ。もうワンチャン死ぬ可能性あるから気をつけた。回復だけはしとこう。OK。はい。OK。よしよし、いいぞ。はい。これも、チャンス。はい。で、まだ、まだある。OK。よいこらしょ。はい、大丈夫。はい。あ、来た。うん、落ち着いていけばこれはいける。うん、今のも攻撃できる気はするんだけどね。いずれ何かがある可能性。いや、待って。すごい、こういうこと。あー、けど、あれなんだ。おー、あー、でっけー、けたー。よし、とりあえず倒せました。これはどうなんだ？リスポーンするのかな？ちょっとそれも含めて謎ですけど、一旦なんかここら周辺の敵はもう全部排除しました。そして報酬はグレートアクスとルーンたくさん。いいですね。グレートアクスはどうせ持てないっしょ。OK。はい、という感じでした。透明だ。はい、半透明の NPC 発見。場所は、え、もうこんなところまで来ちゃったんだ。ここにいましたので、ちょっとお話聞いてみましょう。どうしました？古希、子供なんだろうね、あれね、黄金獣の。はい、結晶の雫は見てた。あっちじゃおばあちゃんみたいな感じだね。あっちじゃーっつって。はい、結晶の雫は満ちたのだろうか、ちょっとわかんないね、そういう用語が。うわ、すげえな、お感じ。はい、という感じでした。はい。では、どこだこれ。こちらにある、敵の陣地を、攻め入りたいと思います。結構、ここは、なんか、わお、魔法だ。厄介だな。あいつから倒すか。うん、そうだな。あいつから倒そう。全然届かないし、ね、裏手から回って、こっそりやらしてもらいますか。しかし、ちょっとどういう感じだろう。ん？裏手ってどっから行け？まだ先があるからね、これね。あ、すげえ。ひたすらすげえな、このマップ。面白。まだなんか、全然奥あるし。あ、ここはなんか、ジャンプの風あるし。なんか気持ち悪いのが浮いてる。イモムシみたい。まあいいや、今の目的は違うから。これも違うから。まあ、なんかいろんなところに点々と敵がいるね、これね。うん。OK。これちょっと大変だな。厄介だよこれ。そっ、レレレ、今警戒モードぐらいの感じ。
いい。ステルスで行ってみようか、試しに。お、いいね。結構ちゃんと警戒してるな。面白い。軍師軍のボルト。じゃあ、奥にもいるからな、気をつけない。この魔法が一番厄介で、奥にもいるからいつも倒すとして、はい、じゃあ取りに王家のスクロールですって。鍵だ、しかも。ちょっと読んでいけ、見ていきましょう、せっかくなんで。ちょっと大事っぽい、王家のスクロール。あ、魔術師に渡すことによってだ。へえ、なるほど。あ、いいね、これは。なるほど。OK のスクロール、こんなところにありました。で、あとは、あいつだ。あ、夜になったから、攻めやすくなるんじゃないか。こっからはジャンプでいけるかな？はい。あ、全然余裕だ。よし、じゃあもうひたすら暗殺していこう。ちょっとこれ時間かかるかもな。いや、まあ結構ステルスがっつりってあんまやってなかったから、これ、なるべく全ステルスでいけるぐらいの感じでちょっと、やってみよう。とりあえず裏から。うわ！心中の盾とゴドリック。あ、ゴドリック兵だって、これはありがたいですね。オッケーオッケー。一応マークつけとくか。ここになんか、馬ジャンプあるよっていう。馬ジャンプマーカーをつけることにしました。どうかな？ OK。うん。で、ここの上にいる、やつを、なんとか、どうやっていくんだ、あれ。ここの上、え？ここの上ちょっといけんぞ。まあ、馬でなんとか行く。あ、行けるわ。よし、オッケー。来れました。いいね。これをやれば、あとは結構楽だよ。こっちゃった。うん。よし。で、こっから降りることもできると。よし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 。で、あそこのアイテムも気になっていると。おっと、危ない。あ、まあ、いいか。せっかくだから、あのアイテム取りに行こう。なんでしょう、これ。これ結構重要っぽい感じするけど、そうでもないかな。うん、ちょっと重要っぽい気がする。はい、取りまーす。よし、成功のかけらっていいのかな。これも魔法だよね。これか。いや、違うわ。使用により FP をゆっくりと回復するだって。へぇ。かつて永遠の都では、制約の材料として珍重された。青く輝く、儚い。え、ちょっと。なんか、けど、なんかここはありそうな気がするという感じで、ちょっと、心に留めとこう。ちょっと時間かかるな。まあまあまあいいんだよ。ステルスって時間かかるよね、やっぱり。はい。ア
あいつらにはバレていいことにする。どうする？おっと。で、あの、うろうろしてるやつにバレると、多分厄介。上を吹かれる。なんか歌ってるもしかして。よし、じゃあいいや。もう、あとはわちゃわちゃで行きましょう。呼びまーす。はい、あとはわちゃわちゃで行こう。よっしゃ。まあそんなに強くないな。で、はい、いけー、みんないけー。なんで意外とこう結構なことになってんのに意外とバレないっていう。おっち、おっち。おう。オッケー。あば。マジかよ。おっち、おっち、やば。あっぶね、死ぬ。これで死んだら面倒だ。やべ、飲みすぎた。あとはこいつだ。オッケー。あ、来い。よっしゃ、来た。ほら、これかっこいいよな、寝てるやつに対して致命の字。オッケー、サンクスワンちゃん。サンクスワンちゃん。しかもあとちょっとだ、ダメージって。危なかったよ、ワンちゃん。よし、とりあえず、戦闘は終了かな？戦闘終了。はい。では、探索していこうと思います。とりあえず、ここの宝箱が重要っぽい。グレートエペ。グレートエペですって。ちょっと見てみましょうか。グレートエペ。かっこいいよね。なんとなく。あ、こんなん持ってた。あー、そういう系だ。あ、いいね。大型の試験だって。これいいな。はんはん。残酷な決闘のために特に用意される試験と、同様に突き刺す攻撃に適しており、盾を構えながらの攻撃も可能だって。しかも貫通付きだ。あ、これ俺結構好きかも。これいけるかも。槍のように使える。筋力が結構必要だ。技量も必要だ。これいこうかな。ちょっとこれ、いい。カイデンの、今被ってるやつか。はい。ごめんね。ちょっとなんか、すいません。もうしっちゃかめっちゃかな感じになって。すいません、皆さん。皆さんすいません。お！新しい。大樹と獣のサーコート。すいません、すいません、すいません、すいません。ちょっと、あ、やった。だいぶ硬くなんじゃないか、これ。お、なんか、様になってきた。スカンピンだったのに、だんだん様になってきたぞ。オッケー。あとは？お、回復した。ありがてえ。で、ここで、魔術師をなんとかできたわけだ。
ワンコがすごい動きしてる。うん。はいはいはい。はいはいはい。で、あそこも回ったじゃん。ここも回ったし、ここも回ったしで、地下と通路みたいなのもないから、まあ、ここは一旦これで完結でいいかな。ね。ここは若干気になるところだったけど。すまね。皆さんすまない。ここ気になったけど、特にいないね。オッケー。てか、まだ、いっぱいいるね。よし、とりあえず気になるところ、もうここのレイヤーがすごいね。まだ結構ある。なもんかな、けど範囲としてはね、もう入り口だからね。よし、じゃあ一旦これでここの敵陣はね、全部制覇したという気持ちにしようかな。なんか漏らしてるようなこともなさそうだからね。うん、大丈夫っしょ。大丈夫だと信じよう。うん。あとはまあ、こういうところからぴょんぴょんっていく感じ。うん。かな？はい。という感じで、うん、大丈夫そう。じゃあ、ここの、ね。これはもう外そう。ここはじゃあ、一応もう全部探索したということにしようかな。はい。ではでは。